防衛省は領空侵犯の恐れがある外国機に対する航空自衛隊の戦闘機の緊急発進、スクランブル発進の2021年度の回数が1004回に上り、2016年度に次いで過去2番目の多さだったと発表しました。中国機に対する発進は722回で、前年度と比べて大幅に増加。ロシア機に対しては266回で横ばいでした。